新幹線内で銃撃にあった。死体があるから片付けさせて。会食の中止。私の着替えもお願いします。三島修造と言いなさい。あなたの言う必要悪というものは、ここにいる皆さんの父や母、おばあちゃん、おじいちゃん、兄弟、姉妹、恋人、奥さんの目です。